皆さんどうもこんにちは。その日暮らしすももです。今日は自宅でスタバをしたいなと思います。こちらの自分で作ったコーヒーゼリーに練乳をかけて自分でスタバを作りました。最近やっぱり無職になって節約をしようという人になったんですけれども、やっぱり外食が一番高いので、もう家で過ごすのが一番安上がりやということに最近気づきました。というのも、最近私がめっちゃハマってる YouTube さんがありまして、貯金1000万の日常さんっていう動画の YouTube がめっちゃ面白くって、で、まあ、なんか私が多分無職でどうのこうのみたいな動画を出して、あのおすすめ欄に表示されてきたんですが、それが因果かわからないんですけど、やっぱりその節約したいっていう私のちょっとあれ欲求がちょっとおすすめ欄に Google 先生がちょっとやっちゃったみたいで、でその方の動画でもうほんまに節約のもうめっちゃすごい、やっぱ税金関係のこととかもめっちゃ勉強できるし、ほんますごい好きなんですよ。はい。で、結構その方今36歳かな、ちょっと私より多分1個年下の女性の方がやってはって、で結構毒を、結構ところどころに毒をお上品におしゃべりされるんですけど、ところどころに出てくる毒がマジですごい嬉しい、やばい、なんかハマっちゃって、でその方が前置き長いんですけど、スタバに行くんやったらもう自宅をスタバにしてしまえって感じの文言があって、私は今日はそれをします。で結構そういう毒を言わはるんで、結構そのコメント欄もなかなか過激なんですけど、結構それに対しても結構すごいちゃんと言い返してて、めっちゃすごいなって思う。練乳をかけてベトナムコーヒーみたいにします。もうこう熱いと冷たいものがうます。いただきます。うん、あ、やっぱ練乳間違いないわ。なんかコーヒーはもうブラックのままそのままゼラチン入れて固まらして、これもツイッターで見たんですけど、これをドロリッチみたいにできるって聞いて、まあ、家でやってみようってなりました。そうで、最近前から私の YouTube 見てくれてる方が、私の顔色がめっちゃ良くなったって言ってくれて、私自身も最近自分の動画見てたら、あ、確かに顔がすごい変わったかもって思って、いい意味で変わったなって思って、やっぱその顔にしんどいのが出てたらいいもんも引き寄せへんよなって思いました。なんか最近マジで毎日が楽しいですね、ほんま。ぐちゃぐちゃにかき混ぜてみました。これ実はスタバのコップでございます。私も昔20代の時結構なかなか収入が割と良かったんですよ。国で国家公務員やったことがあって、まあ、その時は契約社員やったんですけど、国家公務員って意外にやっぱり契約社員ではなかなか待遇が良くって、その時に味を占めてすごい浪費家になってしまって、まあ、結構スタバとかも毎日は行ってなかったけど、まあそのまあ、大阪市内やからどこにでもスタバがあって、スタバでよくなんかなんとかフラペチーノとか結構飲んでなんかすごい散財してたし、めっちゃブクブク太っちゃって
まあ、それはそれで20代散財しちゃったからもう今はいいやって思っちゃうんですけど、でその貯金1000万さんが30代前半で1000万貯めた方法とかをいろいろ教えてくれてて、その最近その方も普段は工場で契約社員で働いてて、まあ、非正規で働いてて、まああのまあ、ちょっとはやっぱりお給料が安いけど、その副業で、まあ、YouTube とかそういう株とかも多分やってて、まあ、そういうふうにその税金対策をしながら頑張って貯金を1000万にしたっていう話とかいろいろ聞いて、でやっぱり思ったのがあの副業がいっちゃん大事やなって思いました。で最近やっぱり社会保険とかも私最近ちょっとほんまちゃんと勉強したいなって思ってあの副業って社会保険がかからないらしくって、本業でめっちゃ稼ぐとすごい社会保険めっちゃ取られるじゃないですか。で それじゃなくなしに副業の方に力を入れて、本業は最低限の社保で働いて、まあ、会社で半分持ってもうて、まあ、副業の方のに力を入れるみたいな働き方、まさに私が理想とする働き方やなって思いました。でこの前あのハローワークさんでキャリアカウンセラーの方も、まあ、フリーランスでキャリアカウンセラーをやってて、フリーランスで、まあ、いろんなところを掛け持ちしてて、まあ、今回あの奈良にも来てくれてて、で関東とかいろんなハローワークもほんま全国行脚してるらしくって、なんかそれがすごい楽しいっておっしゃってたし、なんかそういうなんかサラリーマンじゃない働き方っていうのがやっぱりいいっておっしゃってました。でその方60も会社を定年退職してはいらっしゃるけど、まあ、フリーランスで今はそのキャリアカウンセラーしてもうずっと働き続けるっておっしゃってて、あすごいなって思いました。で私もそういう働き方がすごいいいなって思ってて、多分サラリーマンって結構定年退職までがむしゃらに働いて、まあ、そっから定年退職して今までの貯金とかで、まあ、老後を過ごすみたいなのが多分皆さんが良しとする定年後の日本やって、なんかサザエさんみたいなサザエさん宗教みたいなのあると思うんですけど、私はやっぱりずっと何かしら働いていた方がいいなって思って、まあ、前昨日動画出してあのネタにはしたんですけど、そのあのやっぱねほんまあの何もやる仕事がなかったら認知症になるなってマジで思ったんで、私はもうずっと働く YouTube とかで、まあ、YouTube が私の高齢者になった時にあるかわからないけど、何かしらやっぱりそういう情報発信のものはあると思うんで、そういうので動画を作っていきたいと思います。あそうで、コメント欄で私の YouTube 結構話すの遅いから2倍速で見るのがマイブームみたいな言ったかもしれないんですけど、でいつもあの温かいコメントをくれるなるみさんが私の動画そのままでもすごくいいっていう
あ、なんか私結構自虐で言ってることでも2倍速で聞いてるってコメント来たら、ちょっと悲しくはないけど、そんなに喋るの私遅いんやなって思って、で実際自分がそれで聞いてみたらすごい快適やったから、みんなにすごい迷惑かけて動画を見さしてるなって思ってたんですけど、なんかそのやっぱ私の場合コメント欄とかがめっちゃ平和でめっちゃありがたいと思いました。なんかそのなんか今ちょっと誹謗中傷とかでいろいろ世間がなんか割とざわざわしてて、そのリューチェルさんがこの前亡くなって、でツイッターとかでやっぱり私もたまにリューチェルさんへの悪口誹謗中傷が流れてきて、そこまで言うみたいながめっちゃ流れてきたから、もう多分本人の目にも止まってたんやろうなとは思ったんですけど、なんかもし自分が誹謗中傷とかでなったら多分やばいなって思いました。今のところ私のコメント欄はすごい平和で、ありがたいことに誹謗中傷とかも今のところはないからすごいいいんですけど、で YouTube をやり始めた時に私のことを昔から知ってる、まあ、恩師みたいな方がいらっしゃって、その方にちょっとそういう誹謗中傷とかは SNS にはつきものやから、なんかそこが心配とはおっしゃってくれたんですよ。でも私もいつどこでそういうことになるか分からへんから、なんか誹謗中傷ってなんか自分悪口を言うのってなんかそのしんどいから悪口を言うんかなって思って、多分その方は誹謗中傷とかを書く人はしんどいからそういうことするのかな。確かに今の世の中でしんどくない方がおかしいとは思うんですけど、だからといってその誹謗中傷をして人を自殺に追い込むまでやるのはちょっとやりすぎかなって思う。まあ息苦しい社会やって思います。私みたいに脱サラしたする私みたいに多分脱サラできる人はなかなかいないと思うんですよね。私みたいにのらりくらりその日暮らしで生きていけるのって、まあ、多分結婚して子供がいてる人は厳しいと思うんですよ。だからそういうなんかやり場のないストレスを誹謗中傷とかでうさばらししてるんかなとは思っているです。亡くならへん、亡くなってほしいけど、この世の中がそういうそんなこんな荒んでる限りは亡くならへんよなって思う。なんかその私生まれてからずっと景気が悪いからいい時代を知らないんですよ。だからどう景気が良かった時ってこういうのあったんかなって逆にちょっと興味あるんですけど、もう嫌だなって思います。私は YouTube でいろんな方から応援して
もらえるように気をつけようという今は思っています。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。バイバイ。